先輩ジャパニーズカフェへようこそ。カニ先輩です。こんにちは、ひよこ後輩です。今日もよろしくお願いします。今日のテーマは、宅配便の受け取りと再配達。日本で暮らすと毎週のように向き合う話だね。それ本当に困ってるんです。この前も荷物を受け取れなくて。あるあるだね。今日は不在票の見方から再配達の頼み方まで丸ごと整理していきましょう。お願いします。もう不在票が怖くなくなりたいです。その前に前回のおさらい。前回はスマホの契約がテーマでしたね。はい。塵も積もれば山となる。覚えてます。いいね。実はスマホを契約すると本体や周辺の小物が宅配便で届くことも多いんです。だから今日につながってくる。なるほど。ちゃんとつながってるんですね。まず聞きたいんだけど、ひよこさんが困ったのってどんな場面だったの？家にいたつもりなのにポストに紙が入ってたんです。荷物は持って帰られてて。ああ、それが不在票。正式には不在連絡票と言うんだね。不在票。名前からしてちょっと怖いです。わかる。でも安心して。あの紙は荷物を取り戻すための地図みたいなものなんです。地図ですか？そう。配達に来た時間、荷物の番号、連絡先、再配達に必要な情報が全部そこに載っているんだね。じゃあ捨てちゃダメなやつですね。絶対ダメ。むしろ一番大事な紙だと思っていい。私、前に1回捨てちゃってました。大丈夫。そういう人は多いんです。今日でちゃんと味方にしていきましょう。はい、お願いします。じゃあ順番に、まず、どうして荷物ってこんなに受け取れないんだと思う？いつ来るかわからないからですか？まさにそこ。時間指定をしていないと、朝から夜までいつ来てもおかしくないんです。ずっと家で待つの無理ですよ。わかる。それに、配達の人はインターホンを一度押して出てこなければ、すぐ釣りへ向かうんです。とても忙しいから。じゃあシャワー中とかだともう終わりですね。そうなんです。ほんの少しの差ですれ違ってしまう。ほんの少しの差？このすれ違いを表すいい言葉があるんだけど、それは後でゆっくり紹介するね。気になります。まずはその不在票の中身からちゃんと読めるようになろう。不在票には大抵3つの情報が書いてあります。1つ目は来た日付と時間。何時に来たか書いてあるんですね。そう。2つ目は荷物の番号。これはお問い合わせ番号とも呼ばれます。番号は何に使うんですか？再配達を頼むときにこれを伝えるんです。番号であなたの荷物だと特定できるんだね。なるほど。3つ目は連絡先。電話番号や専用のサイト、アプリの案内が載っています。選べるんですね。電話だけかと思ってました。今はね、むしろサイトやアプリの方が外国語に対応していて楽なこともあるんです。それはありがたいです。この3つ、日付、番号、連絡先。これさえ押さえれば、不在票はもう怖くないんです。急にただの紙に見えてきました。その感覚大事。じゃあ次は実際の頼み方を見ていこう。まず電話のやり方から教えてください。一番怖いので。いいよ。電話をかけると最初は自動音声が流れることが多いんです。自動音声って番号を押してくださいってやつですか？そう。案内に従って不在票の番号や希望の時間をボタンで入力していくんです。話さなくてもいいんですか？ボタンだけで終わることも多い。話すのが不安な人には、これが
結構ありがたいんだね。本当？じゃあ、サイトやアプリはもっと簡単ですか？画面を見ながら進められるからね。番号を入れて、日にちと時間帯を選んで送信するだけ。それなら私にもできそうです。できるできる。一度やれば二度目からは3分もかからないんです。3分。思ったより全然早いです。でしょ？手段はいろいろあるけど、やることは同じ。番号を伝えて時間を選ぶ。それだけなんだね。時間帯ってどんな風に選ぶんですか？大抵は午前中と、あとは2時間くらいの区切りで選べます。例えば、夕方とか夜とか。夜も来てくれるんですね。そう。仕事で昼間いない人は夜の帯がすごく便利なんです。もし、それにします。絶対それです。いいね。ただね、時間帯の区切りや何時まで頼めるかは会社によって違うんです。あ、そうなんですね。じゃあ毎回確認した方が。そうだね。不在表に書いてある会社の案内を見るのが一番確実なんです。わかりました。会社によるって覚えておきます。その姿勢、すごくいい。日本の手続きは会社差や地域差が多いから、確認癖が武器になるんです。それでもどうしても家にいられないとき、そんな時の味方が置き配です。置き配。聞いたことはあります。玄関に置いてもらうやつですよね。その通り、玄関先や宅配ボックス、指定した場所に置いていってくれるんです。対面しなくていいんですね。そう、受け取りのために家で張り付く必要がなくなる。これは本当に楽なんだね。いいね。ただ、いいことばかりじゃない。外に置く分、雨や盗難のリスクはゼロではないんです。確かに高いものだとちょっと心配です。だから高価なものやサインがいるものは置き配できないこともあるんです。じゃあ普段のものは置き配で、大事なものは対面で。完璧な使い分け。それが分かっていれば、もう上級者です。上級者、嬉しい響きです。じゃあ次は、マンションでよく見るあの箱の話をしよう。あの箱って宅配ボックスですよね。使い方がよくわからなくて。簡単だよ。配達の人が空いている箱に荷物を入れて、暗証番号を設定してくれるんです。暗証番号はどこでわかるんですか？不在票や伝票に書いてあることが多い。それを箱に入力すれば扉が開くんです。なるほど。じゃあ私が留守でもちゃんと受け取れるんですね。そう。雨にも濡れないし、鍵もかかる。マンションなら、まず使いたい仕組みなんだね。でも箱が全部埋まってたら。いい質問。その時は、また持ち帰りになって不在票が入ります。話は最初に戻るんだね。なるほど、つながってますね。そう。だから、どの仕組みも、最後は再配達と受け取りに行き着くんです。今日のテーマ、まさにそこですもんね。受け取り方は家だけじゃないんです。自分から取りに行く方法もある。取りに行く。どこにですか？一つは宅配会社の営業所。荷物を預かってくれる地域の窓口だね。営業所。身分証とかいりますか？本人確認のために身分証や不在票を見せることが多いです。念のため両方持っていくと安心。なるほど。もう一つは近所のコンビニで受け取る方法。これは注文するときに指定することが多いんです。コンビニなら夜でも空いてますもんね。床借り店。自分の都合のいい時間にふらっと寄って受け取れるんだね。受け取り方、こんなに選べるなんて。そう、選択肢は多いんです。自分の生活に合う方法を一つ持っておくといいんだね。受け取るときにお金を払うことってありますよね。あるね。それには
2つのパターンがあるんです。着謝来と代引き。似てる言葉でこんがらがります。わかる。整理しよう。着払いは送料を受け取る人が払う仕組み。荷物が着いた時に払うから着払い。送料をもらう側が払うんですね。そう。一方、代引きは商品の代金そのものを受け取りの時に払う仕組み。代金引き換えの略だね。あ、送料と商品代、そこが違うんですね。その通り。だから代引きの時は玄関でお金を用意しておく必要があるんです。急に言われると慌てちゃいそうです。だから注文の時に代引きを選んだかどうか覚えておくと安心なんだね。メモしておきます。着払いと代引き。それでバッチリ。お金の話は知らないと一番焦るからね。荷物が今どこにあるか分かったりしますか？わかるよ。さっきの番号、お問い合わせ番号を使うんです。またあの番号が出てくるんですね。そう、本当に万能なんです。サイトに番号を入れると配送状況が3段階で表示されます。段階というと、例えば、荷物を引き受けました。輸送中です。配達に向かっています。みたいにね。へえ、今日来るかどうか前もってわかるんですね。そういうこと。配達中になったら、その日は家にいる。そう決められるんです。なるほど。受け身じゃなくて自分から動けるんですね。その発想が大事。番号一つで、待つ側から選ぶ側に変われるんだね。番号絶対メモします。ここで一つ注意があるんです。受け取れない荷物はずっとは待ってくれない。そうなんですか？うん。営業所で預かってくれる期間には保管期限があるんです。どのくらい待ってくれるんですか1週間ぐらいというのが多いね。ただ、これも会社によって違うんです。もしその期限を過ぎたら、残念だけど、送ってくれた人のところへ帰ってしまうんです。差出人へ返送と言います。それはもったいないです。だから不在票が入ったら、なるべく早く再配達を頼む。これが鉄則なんだね。ためずにすぐ。そう。後回しにすると振り出しに戻っちゃうからね。肝に銘じます。うちは入り口にオートロックがあるんですけど、配達の人入れるんですか？そこはちょっと工夫がいるところ。普通は入り口のインターホンであなたの部屋を呼ぶんです。あ、それで私が開場するんですね。その通り。ボタンを押して自動でドアを開ける。それから部屋まで来てもらうんだね。なるほど。じゃあ、置き配の時はどうなるんですか？いい質問。オートロックがあると玄関前まで入れないこともあるんです。じゃあ、置き配できないんですか？建物によるんです。宅配ボックスがあればそこ。なければ管理人さん経由というところもある。うちの建物のルール確認しないとですね。そうなんです。建物ごとに違うから入居の時に配達の流れを聞いておくと安心だね。メモまた増えました。さっきの置き配、盗難が心配って話、もう少し聞きたいです。うん。実は今は対策もいろいろあるんです。例えば置いた時の写真。写真ですか？そう。どこに置いたか写真で知らせてくれる会社もあるんです。証拠にもなるしね。へえ、それならちょっと安心できます。あとは置き場所を人目につきにくいところに指定する。これも立派な対策なんだね。なるほど。自分で場所を選べるんですね。高価なものは対面。普段のものは置き配。やっぱり、この使い分けに戻ってくるんです。今日その言葉何回も出てきますね。それだけ大事ってこと。じゃあ、今度は自分が
送る側になった時の話をしよう。送るときってどこに持っていけばいいんですか？営業所でもいいし、近所のコンビニからでも出せるんです。コンビニから送れるんですか？そうなんです。レジに持って行って、伝票を書いてお金を払う。それだけなんだね。伝票って紙ですよね。送り状とも言う。よく知ってるね。届け先と自分の住所、名前を書く。荷物の顔みたいなものです。送料はどうやって決まるんですか？主に荷物のサイズと重さ、それに送る距離で変わるんです。大きくて重いほど高くなる。その理解でバッチリ。正確な料金は出す会社の表で確認すると確実だね。受け取るだけじゃなくて送るのもできそうな気がしてきました。その自信、大事にして。それと、知っておくと便利なのが、ポストに入る小さな荷物。ポストにですか？受け取らなくていいんですか？薄いものや軽いものなら、ポスト投函で届くサービスがあるんです。それ最高じゃないですか。家にいなくていい。いいね。本や書類、薄い服なんかが多いね。不在票も再配達もいらないんです。じゃあ急がない小さいものはそれで頼むのもありですね。そう。受け取り方を荷物に合わせて選ぶ。それができると生活がぐっと楽になるんだね。受け取り方を選ぶ。それが今日の一番のコツかもしれないね。覚えておきます。ここまで受け取れなかった後の話が多かったけど、本当はね、その前で防げるんです。防ぐというと、注文するときに最初から受け取りの日時を決めておくんです。ああ、最初に決めちゃえばすれ違わない。そうそう。それに最近は発送の通知が来たら、後から日時を変えられることも多いんです。じゃあ急に予定が変わっても大丈夫ですね。そう。通知が来たら、まず日時を確認する。これが一番の不在票対策なんだね。守りじゃなくて攻めですね。うまいこと言うね。受け取りは待つものじゃなくて、組み立てるもの。そう思っていい。今日で考え方が変わりました。もう一つ、受け取りで気をつけたいのが、クール便。クール便。冷たい荷物ですか？そう、冷蔵や冷凍の温度を保ったまま届けてくれる便なんです。食べ物が多いね。じゃあ置き配はできないですよね。鋭い。温度が上がっちゃうから、基本は対面ですぐ受け取るのが原則なんです。なるほど。クール便だけはちゃんと家で待った方がいいんですね。そういうこと。だから、生鮮品を注文した日は時間指定をしておくと安心なんだね。全部つながってきました。いい流れだね。受け取れなかった時の話に戻ろはい、すれ違いの言葉、まだ気になってます。う。覚えてたんだね。じゃあ、いよいよ紹介しよう。ちょっとここで言葉を整理してみようか。ほんの少しの差で間に合わなかった。そんな時に使えるのがタッチの差です。タッチの差。ほんのわずかな差、紙一重の差という意味なんです。元はスポーツで使われていた表現だね。あ、もう一回言ってもらえますか？タッチの差。ほんのわずかな差で間に合わなかった時に使う。なるほど。じゃあさっきの荷物も、まさに、タッチの差で受け取れなかった。完璧な使い方です。タッチの差で間に合いませんでした。これもいいですか？いいね。電車でも仕事でも使えるよ。タッチの差で電車に乗り遅れたとかね。悔しい時にぴったりの言葉ですね。じゃあ練習。
ちの差を使って一文作ってみましょう。頭の中で考えてみてくださいね。いくよ。3、2、 1。できましたか？声に出せたらもう自分のものです。今日は宅配便の受け取りと再配達を丸ごと見てきました。不在票がもう怖くないです。日付、番号、連絡先ですよね。完璧。あとは置き配やコンビニ受け取りを生活に合わせて選べばいい。それと会社によって違うから確認する。その確認癖が一番の武器。自分が使う会社の最新の案内を見るのが確実だね。今日もありがとうございました。次の荷物が楽しみです。